人間と人形。ねえねえねえ、公園行こうよ。いいよ。そして公園に来ました。遊ぼうよ。うん、いいよ。いいよ。これ箱にストーブに当たって痛いです。怖い画像。あ、最悪。なんなん恐怖。これ何の番なんですか。これね、特に怖いのがあ、だったあれあ、もううるさい。てるって。ごめんなさい。ここで終わりたいと思います。